キング楽の胸毛ファンの諸君、こんにちは。まああいつの胸毛とは全然関係ない話なんですけども、ついにこいつのね腎臓に、こいつっつったらもうなんかキング楽のこと言ってるかじゃ全然関係ないですから、こいつのね腎臓人間13号メダルがたまりました。ドッカン覚醒をしていきたいと思います。今更なんだけどね。まあわてわて、私はですね、地道に貯めてきました。10体ちゃんとね、こうドロップして、こいつの需要がなくなった今だからこそ、こいつをドッカン覚醒したいと思います。みんな忘れてるかもしれないからね。というか皆さん知ってます？知ってない方もいるかもしれませんので、ね、もう一度こいつご紹介しましょう。腎臓人間13号、こいつ、普通のストーリー、あの冒険ですね。イベントじゃなくて、普通にある冒険の中でドロップすることができるんですよ。しかもハードでね。ハードでドロップすることができます。というか、ハードしかドロップできないかな。あの、腎臓人間の、ステージの、Z ハードだと手に入らないです。ハードだと手に入りますっていうやつで、こいつを10体獲得します。まあ、それはね、あんま大変なことじゃないんだよね。ただ、メダルがさ、超しんどかったよ。ということで、こいつのね、流行がなくなってからも、俺は地道にメダルをちょっとずつね、獲得してきました。ということで、本日、こいつをね、まあ、人間っぽいね、シルエットから、あ、もう、ピッコロみたいな感じにしちゃうから。それでは、行きましょう。あ、ちなみに、キングラクさんね、ちょくちょくまた来てくれるんで、あの胸毛の成長記録今後お楽しみください。それではドッカン覚醒いきましょう。いやいや、これは本当に大変だったよ。本当に超時間かかったよ。一番大変だったよこれ。左からゲロね、大変だったね。そして19号ね、大変だったよ。で15号だっけ、この辺ね、いても悟空、うわ、こうなっちゃうわけよ。この下の人みたいな、なんかカオスな顔になっちゃうわけよ。いや、本当に大変だったんだよ。あの Z ハードをクリアしてやっと1枚メダル獲得できるぐらいなので、まあ手に入らない時もありました。こいつのメダル集めるまでにステージ100回ぐらいクリアしたかもしんない。100回だよね。20、20、20、20、20、うん、そんぐらい超大変だったんだけど、土管覚醒していきましょう。覚醒後は別のキャラクターに変更され、レベルも初期に戻ります。 OK です。いや、こんなね、普通の人がよ、普通の人ですよ。まだ見た目はね、まあ、腎臓人間なんだけど、はい、カオス見てください。顔の色青ですよ。そして髪は赤色です。もう見た目的にはもう なんつうんだろう、もうストリートファイターに出てきそうだね。あと豪気、そんな感じですよね。ただこいつ使えるかどうか本当わかんないので、ちょっと見てきましょう。はい、リーダースキルの方は技、力、体属性のアタックとディフェンスを 20% アップで、必殺技特大ダメージ。もうさ、ドッカン覚醒させてさ、特大だとちょっとなえるよね。超特大にしてくれよ。はい、そして見てくださいこれ、パッシブスキル、これが欲しいんですよ。これが記録メーター8以上でアタック 50% アップ、これすごくない？マジで。で、今 HP とかね、アタックとか、まあレベル1の状態なので、こんな感じですけど、マックス値ご紹介します。はい、こちらになります。 UR ね、100の状態です。 HP が8000でアタックも7000、ディフェンス3500ということで、まあ先ほどのこのパッシブ記録メーター8以上でアタック 50% アップということは、初期段階でこいつのアタックは1万超えます。そして、リーダーに持っていくと、さらに20プラスと、こいつ技属性なので、まあ、ビルスとかだとアタック 40% アップか、あいつをリーダーにすると。
とんでもないアタックポイントをね出すことができます。いいねこれ。ちなみに元はこんな感じです。記録メーター8以上でアタック 40% アップ、まあ、この時点でも全然いいんだけど、全然いいでしょ、さっきの方が 50% アップだしさ。まあそんな感じです。ということで今回はこいつ人造人間13号を独眼覚醒して、名前の方がですね合体13号ということで、こいつを作りましたというかね、こいつを獲得することができました。まあ、またねこいつの威力は今後多分わかるかと思います。技属性パーティーに加えようかと思ってますんで、また何かの、教習イベントとかねこいつが出る時のことお待ちください。それではまた次回のアムナゲ動画でお会いいたしましょう。さよなら、バイバイ、おぱいぱい、おやすみなさい。